お疲れ様です。お疲れ様です。今回は、大日本帝国陸軍がドイツ製の高射砲を研究して製造し、防空部隊で活躍した高射砲、99式8センチ高射砲の解説をします。あれだな、ドイツのアハトと深い関係があるという。アハトの対空砲撃に遭遇した日本軍が、海外製の高射砲をベースに自軍の高射砲を開発し、成功を収めた珍しいケースである、99式8センチ高射砲の解説をしていくよ。99式8センチ高射砲は何がきっかけで開発されたの？直接の契機は、大陸戦線に派遣された遠征軍の受難だ。すなわち、帝国陸軍の大陸派遣軍による進撃に際し、帝国陸軍は航空部隊も随伴させるんだが、この航空部隊が敵軍の地対空の火砲の脅威にさらされたという報告が前線から急報された。この急報を受け、驚いた帝国陸軍は急ぎこの高射砲の調査を開始した。なんとなく5式15センチ高射砲と B29 の関係を想起させるな。上海派遣軍霊下の高射砲部隊が実際の調査を担うことになり、同部隊は、大陸戦線で帝国陸軍の航空機に脅威として認識された問題の高射砲を、自軍の占領地から押収することに成功した。ドイツ製だったの？その通りだ。押収した高射砲を調べたところ、ドイツのクルップ社が製造した高射砲である、8.8センチ高射砲、通称アハトだったんだ。アハトの詳細な説明はここでは省くが、概要だけ述べると、アハトはドイツ国防軍の主力高射砲として運用された合計8.8センチの高射砲シリーズであり、陸軍が運用した高射砲は、対戦車砲として運用されたことでも有名な火砲だ。なんでアハトっていうの？口径である8.8センチから、ドイツ語の8を意味するアハトが連結し、アハトとドイツ国防軍内では通称されたのが由来らしい。ドイツ国防軍のアハトの詳細な解説は当チャンネルで以前にアップしておりますので、ご興味のある方は概要欄の URL からどうぞ。ちなみにだが、厳密に言うと、帝国陸軍が押収するに至ったアハトは、ロンメル将軍が水平射撃を敢行してイギリス陸軍に衝撃を与えたというエピソードで有名なやつではない。違うの。でもドイツ製の合計8.8センチの高射砲なんでしょ？押収されたのは8.8センチ SKC30 という、ドイツ陸軍ではなくドイツ海軍用の高射砲だった。したがって、アハトという通称が、帝国陸軍の押収したこの高射砲に当てはまるのかという議論はあり得るのだが、わかりやすさを考慮し、本動画では、いわゆるアハトと通称させていただいております。そのドイツ海軍御用達アハトをまさかの大陸戦線で発見して帝国陸軍はどうしたの？日本本国に運び込んだ。その目的としては、自軍の航空機が脅威を感じたこの高射砲の威力に着目し、日本本国で試験を実施することにあった。試験結果はどうだった？その威力は申し分なく、帝国陸軍の運用する固定式の高射砲として採用すべく、国内での量産を計画する。威力が決め手になったの？威力以外にも、重要な特徴を帝国陸軍は重視した。どんな特徴を？生産性だ。すなわち、押収されたアハトは、構造の簡略化や、火砲を構成する各部の分離化により、生産が比較的容易となるよう設計されており、大量配備を目指す帝国陸軍にとって、この特徴は刮目すべき点だった。帝国陸軍は欧州8センチ高射砲の試作品製造を大阪陸軍造兵廠に担当させることとした。大阪陸軍造兵廠って日本軍の新兵器開発に頻繁に登場する印象があるな。無事に大阪陸軍造兵廠で完成した試作品は試射を経て、千葉陸軍防空学校、後年の陸軍校舎学校でさらに試験を重ねた。千葉県にそんな学校があったの？千葉陸軍校舎学校は、高射砲部隊の運用等に関する調査研究や教育を担う学校で、現在の千葉市にあった陸軍の学校だ。防空専門の学校なの？従前の帝国陸軍では、防空を担う高射砲部門については野戦砲兵学校など別の学校に付随する形で調査研究等を実施していたが、防空の調査や教育を担う専門の学校を設立すべしという声が高まり、できたのが千葉陸軍防空学校だ。この千葉陸軍防空学校で試験が重ねられ、
晴れて99式8センチ高射砲は完成した。押収されたアハトと99式8センチ高射砲とで違う点はあったの？防順を装着して防御力を確保するなど、いくつかの改良点、さらに賛否両論が分かれるんだが照準具を変更するなどされている。もっとも、防順は金属製だったので、資源の逼迫する当時の状況が影響し、資源節約を優先して廃止されたけどね。99式8センチ高射砲は大阪陸軍造兵廠で量産されたの？大阪陸軍造兵廠だけでは到底生産能力が足りないので、現在も名を残している日立製作所や日本製鋼所などでも量産され、同砲は終戦に至るまで450門以上が製造された。言葉を選ばないで言うと、要するにクルップ社の高射砲をパクって量産したわけだけど、クルップ社やドイツ国防軍には一言断ったの？それがね、当初は無断で進めていたらしい。しかし、日独伊三国同盟の締結など、軍事的な協力関係が日独間で深まったことも影響し、帝国陸軍は筋を通してクルップ社に経緯を説明し、ちゃんとライセンス料を払ったらしいので、不法行為とか債務不履行とかそういったトラブルにはならなかったそうだ。99式8センチ高射砲はどこに配備されたの？関東地域で言うと、立川、小岩、赤羽などに固定陣地を要する高射砲部隊に配備された。野戦高射砲みたいに移動できるの？99式8センチ高射砲は野戦高射砲ではないので、固定砲床に据え付けられる設計だった。戦時下になると資源が窮迫してコンクリートで砲床を作れなかったんじゃない？原則はコンクリート製の砲床だったが、木材による砲床を使用する場合もあった。ただし、木材による砲床は弱いため、仮陣地に暫定的に据え付ける場合や、コンクリート製の砲床の製造が間に合わない場合のつなぎとして使用された。99式8センチ高射砲は、帝国陸軍で指折りの生産数を誇り、本土の防空戦では防空部隊の中核的戦力を担い、本土決戦にも活用される予定だったが、終戦を迎え、本土決戦で使用されることはなかった。さて、以上の通り、99式8センチ高射砲の解説をしてきたが、戦車や火砲を中心にした本チャンネルの機構情報5チャンネルだけでなく、大日本帝国陸軍やナチスドイツ国防軍の軍人、作戦、教育などの解説チャンネルである、秋田号というチャンネルもやっているので、概要欄にリンクを貼っておくので興味のある方は機構情報号のチャンネル登録だけでなく、秋田号もご覧ください。画像の動画は、大日本帝国陸軍の猛将にして記載である、石原幹事が、帝国陸軍の中枢たる参謀本部で暴れ回るも、盧溝橋事件をめぐる権力闘争に敗れて心ならずも左遷される紆余曲折を解説した動画です。満州事変で油の乗り切った石原幹事が日本の内閣にまで影響を及ぼす様は圧巻だし時代を感じるな。226事件では反乱軍の討伐に及び腰の軍事参議官をメンバして爆撃の手配まで行うなど、行動力の過断さは類を見ないと思う。そして、盧溝橋事件により石原幹事がどのような形で転落を経験していくのか、そこら辺に着目をいただいてご視聴をいただければ後人の至りです。ここまで見てくれた人、ありがとう。機構情報号と秋田号のチャンネル登録をよろしくお願いします。